メートルの水平距離使って90メートル分の高さ、上り下りする勾配をたった一駅の間に登っていきます。なお、この区間ではディーゼル機関車の動力使用せず、ベスト一番後ろに連結されたアクタス専用電気機関車の動力のみで坂を登っていきます。先頭の制御とはディーゼル機関車、アクタス専用電気機関車ともに安全的な構造となっています。